皆さんは知る由もないことだと思うんですけど、実は1年ぐらい前にこのゲーム1回遊んだことがあるんですよね。で、動画化も一応したんですよ。ただね、 YouTube にはね上げてないんですよね。まあ、いわゆるお蔵入りってやつなんですけど、まあ、なんで動画上げなかったかっていうと、どっちゃくそ難しいんだよこのゲーム、マジで難しいので、まあなんかいろいろ細かいこととか忘れてるんだけど、とにかくやるべきことが多い、そして時間制限がある、でなおかつほぼノーヒントでマップが広い、もう本当に難しいの多分ね、過去に遊んだゲームの中でももう本当5本指に入るくらいの難易度の高さなんですけど、ちょっと今回ね、久々にね、このゲーム見てみたら、なんかアップデかな、なんかバージョンが変わってて、結構なんかいろんなところが変わってるみたいなんで、多分難易度の高さから、まあ、作者さんがちょっといじってくれたのかな、ちょっと細かいことはよくわかんないんですけど、まあ、ちょっとそれらをね加味した結果、ちょっとリベンジマッチをねしてみようかなということで、今回こちらエンド・オア・エデン、信じる者は許されるんじゃないんですよね、殺されるんだよねはい、俺も一度はこのゲームを信じた結果ね、数えきれないぐらいの回数殺されましたから、まあ、ちょっと今回もねいけるかどうかはわからないですけども、まあ、前回よりかはいい結果を残したいですね。まあ、皆さんにとってみたら何のこっちゃって思うかもしれないけど、はい、やっていきます。難易度が高っけんで本当に。このゲームには恐怖を与える表現が含まれております。小さいお子様や心臓の弱い方をプレイをお控えください。雰囲気はねすごくいいんだよねこのゲーム。一応ね概要というか、まあなんか内容を覚えてる限り説明すると、なんか夜の学校になんか殺人鬼かなんかが現れて、なんかやべえことになるんで、なんかうまいことを脱出するみたいな、そうなんか人が死んでやべえことになるから、とりあえず脱出しようぜ無事にみたいな、なんかそんな感じの内容だった気がする。ちょっとこの辺もおぼろげなんだよね。はい、放課後、明日の締め切りに追われる新聞部の僕は誰もいなくなった教室で一人必死に執筆していた。ふと気づけば外はすでに真っ暗、おまけにひどい大雨だ。天気予報では深夜から降り出すなんて言ってたんだけどな。まだ5時を少し回ったくらいなのに、春先にしてはこんなに外が暗いのもこの雨を降らせている分厚い雲のせいだろう。本当に5時でこの暗さはやばくないか仕方がない、逃れは帰ってからにしよう。まあね、現実世界でもね、そろそろ冬が近づいてきてるんで、結構ね、日照時間も短くはなってきてますわ。家だとついダラダラしちゃうから、できれば学校で終わらせたかったんだけど、まあ、わかるね。さすがに、俺もね、学生時代そんな感じだったから、すごくその気持ちはよくわかる。家だとね、なんかやっぱ誘惑が多いからね、集中できないんだよね。作業がはかどらないというか。そんな僕はここミッション系スクールの1年 A 組、少しだけ頭の回転が速いこと以外は至って普通の高校生。まずしれっとね、マウント取ってくるあたりね、少しだけ頭の回転が速いと。名前は伏瀬義孝、ちなみに彼女は明日何とか言いそう。あ、顔グラあったっけな、顔ぐらいあったっけ。ちょっとなんかこの辺も覚えてないなんかもしかしたら俺の知らない、もはや別ゲーになってる可能性もあるぞ。参った、すごい雪だ。あ、違う、雷だ。しかもますます雨が強くなってる。もう折りたたみ傘なんかじゃ役に立たないな。まあびしょ濡れになっても帰ってシャワー浴びればいいんじゃない。忘れ物はない。カバンの防水も応急に済ませた。ちょっとイントネーションおかしかったね。よし、覚悟を決めて一気に帰ろう。シフト、違う、なんだ今の。これアイテムだよね、確か。で、操作が独特なんだよね。で、X キーでダッシュ。こうなんかやる気のない、やる気のないダッシュ。まあこれでも一応ね、後々必要な機能なんで、まあこれ覚えとけに越したことないんですけど、ちょっと皆さん左上にご注目ください。このゲームね、ダッシュ機能がね、無限に使えるわけではないんです。お気づきかと思いますが、このゲームね、スタミナがあります。はい。スタミナという概念があります。もちろん、ダッシュすると減っていきます。はい。で、敵に追われます。敵めっちゃ速いです。はい。そういうことです。これもね、また難易度の高い一因なのではないかと思ってるんですけども。はい。そして、セーブ。ここでしかセーブができない。他にもセーブポイントあったっけな？なんか俺の記憶が確かだったら、ここ以外でセーブできた記憶ないんだけどな。はい。メニューからセーブができないんですね。本当にね、難しいんだよ。あんま詳しいこと覚えてないけど。うお！なんでよ、マリカ。まだ帰ってなかったのかよ。
でなんかこの辺をねまたイントネーションを間違えてマリカーみたいな感じでおめえマリオカートかよみたいななんかくっそくだらないツッコミをした記憶が若干頭の中に覚えてるのを俺は感じる。おお、こんな子だったんだ、こんな子だったんだって顔ぐらいあったのかな、覚えてないわ。なんか1年ちょいぐらい前の話なんだけどな、個人的にはなんか、ね、実況人生におけるちょっとした黒歴史になりかけてるからちょっと頭の中で拒んでるのかもしれない。こんなん記憶しなくていいよって言ってなんかこんなんと言ったら作者さんに失礼だけども、本当にねそれぐらい難易度高いんだよねこのゲームね。うん、当時ねなんかねズルして攻略確認しようかなって思った時はねなんか実況動画上げてる人誰もいなくて、なんかね本当にあのエンディングがどうなったのかとか全くわからないんだよね、予想もできないし、なんか結構人死んだ気がするんだよな。しかもこのゲーム、ちょっと吉高まさか一緒に帰ろうって約束したの忘れたの、おリア充が、私ずっと桁箱で待ってたのよ、まだ教室で一緒に待ってればよかったのに、放送じゃ早く帰れってうるさいほど言ってたのにあなた聞こえなかったの、なんでも近くの川が氾濫したって言うじゃない、あらやばいね、なんか他人事とは思えない、割とね現実でも最近起こり得ますからね、大雨が降って川が氾濫するって、私たちに川の向こう側だから帰れなくなっちゃったかもしれないんだよ、全く納期なんだから、どうやら僕は記事を書くのに必死で放送なんて耳に入ってなかったらしい、すごい集中力だね、さすが少し頭がいいだけある、自称少しだけ頭がいいだけあるね、さっきから忙し、せわしなく話してるこいつは僕の幼馴染だ、はぁフラグ立ってるね、家が近所で物心ついた頃から一緒にいる、いつもうるさくて困るがどこか可愛いやつだ、気があるじゃねえか、完全に川の氾濫なんて昔からこの辺じゃよくあるんだからそんな簡単に帰れなくなることないはずだって、とりあえず一緒に職員室へ行こう、まずは取材だな、こんな選択肢ありましたっけ、まあ、職員室行こうぜ、なんとかしてくれるはず、なんとかってなんだろうな、車出してくれたりみたいなそういう感じ、ただしまたキャンセルキーで走ったりネタ探しと称して学校中を探索しないでよね、はいはいはい、いきなりめたいですね、謹慎とは分かっていてもこんなイベントに遭遇するなんてめったにないし、きっと明日の紙面も大いに盛り上がりに違いない、チャース、なんかあれだよね、歩行ぐらいが独特だよね、あら、あなたたちまだ校内に残っていたの、大雨警報が出てるから早く帰るよう促してたのにダメじゃない、今ニュースを見ていて驚いたわ、大雨の被害がとても大きくて交通はほとんど止まっちゃってるみたいなの、あら、私は宿直だから問題ないんだけどあなたたちどうやって家に帰すのかよね、うん、これでもう車で帰るっていう案はもう消えたからね、放送でも流した通り川が氾濫しちゃって車でも移動できないのよ、ご両親が心配するでしょうからなるべく早く返してあげたいんだけど困ったわ、まあこれで外に出る理由もなくなったと、学校で雨宿りしようみたいな、なんかそういう感じになるんでしょどうせ、まあ落ち着けってたかが雨だお前落ち着いてるというよりは結構のんきと言った方がいいのかな、顔が物語ってるよな、全く緊張感感じられない、待ってればそのうちやめだろう、しばらくここで様子を見よう、ほら来た、呆れるほど冷静ね、とりあえず電話でママとパパに連絡しないと、な、何急に真っ暗になって、もしかして停電、大丈夫心配しないで、7777七海ねさんの言う通りきっと落雷で近くの電線が切れたのね、ちょっと待ってて、暗いな結構、あったわ、あなたにこれを渡しておくから大切に持ってて、小型のライト、災害用の小型ライト、レバーを回して充電するタイプだ、電池が切れないけど光はいささか頼りない、はい、しかも暗い、もうほぼほぼこのライトで照らさないといけないっていう暗さ、これもまた難易度の高さに直結してますね。ただ個人的にね一番難易度高いなって感じたのはね、
やることが多い割にね、マップが土着と広いんだよね。で、時間制限もあるから、早い段階でね、割と学校の至るところをなんか探さないといけないっていう。使い方はシフトキーで持ち物画面を開いてライトを選択して電源を入れるだけよ。今使ってみてもらえないかしら。シフトキーで持ち物画面を開いてライトを選択して電源を入れる。はい。全然明るくなんで。よかった、電気は大丈夫なよね。電気が普及するまでは心もとないけど、それで我慢するしかないみたい。今電話で消防に救助の連絡を入れるから、あんたたちそこにいて。なんかこんなスムーズだったっけな。こんなスムーズだったっけ。もう始まってるんすか。もう始まってるんすか。何今の声。先生、一体何があったんですか。急に悲鳴あげるから私まで驚いちゃいました。いえ、ごめんなさい。多分この雨の影響かしら。電話から誰かのうめき声が聞こえたような気がして。うめき声か。お前なんか結構いろんなポージングがあるのね。先生の言う通り、雨の影響で回線が混乱している可能性が高い。この分じゃ電話は当面使えないだろう。はいはい、クローズドサークルが完成と。しかし面白いじゃないか。実質僕らは学校に閉じ込められ、救助も呼べず、おまけに奇妙なうめき声まで聞こえるという。指名を飾るのにこれ以上の見出しは。こいつ大丈夫か。なんか将来マスゴミになりそうな気がするんだけど、大丈夫。人の心持ってる。2人には申し訳ないが、このネタいただきますよ。やばいなこれ。ちょっと幼馴染、真っ当な道を歩ませてやれ。このままじゃまずいぞ。不安からしてごめんなさい。少し神経質になってるみたいな。でも安心して、あなたたちの身の安全は先生が奇跡に持って保証するから。胃の一番に動き出す。こいつは多分ね、そのなんか身の危険とかそれよりも多分好奇心を優先させてるよね。おそらく恐怖で窓が割れたんだと思います。というかね、ホラーゲームにおいてはね、本当にね、みんなで集団行動を取った方が絶対いいんだよね。もう本当ばらけると絶対死ぬから、ばらけると絶対ね、順番で死んでいくから、主人公以外は。どうしたか、あなた平気なの。私は怖い。何か胸騒ぎがするの。きっと良くないことが起こる。こんな選択肢ありましたっけ。3人で行動しましょう。僕は1人で様子を見てきます。残したくな、残したくない。女性2人を残したくない。こんなねえ、意味不明な現象が起きてる場所に。ただ確かね、俺この選択肢があったかどうか覚えてないんだけどね、あの主人公1人で基本行動して、先生とねこの幼馴染の子はね、なんか虚勢に残ってた記憶があるんだよな。だからちょっとそれとは違う行動が取れるのかな、これは。ちょっと上選んでみていい？多分これはね、俺もごめんなさい、ちょっと記憶がだいぶおぼろげだから、もしかしたらあったのかもしれないけど。ちょっとね、上はね選んでないと思う。わかりました、先生のおっしゃる通り、ここは3人で行動しましょう。もう安全第一で行こうな。ただし万が一の場合もあります。僕から離れないでください。万が一か。おっと、これ以上のイベントを期待するのはやめておこう。これどちくちょうじゃんこいつ。いいね、そういう性格の主人公もまたありなのではないか。なんかさ、ちょっと待って、あのね、スムーズに行き過ぎてるイベントまで。俺なんか結構ね、あの明るいうちにね、校舎の中をね探索できた記憶があるんだよ。で、おそらくその明るいうちになんか校舎の間取りというか、まあなんか全体図をある程度頭の中に入れておいてねっていう、多分作者さんからのメッセージというか、普通にというかというか、マップを
あの暗記とまではいかないけど、あのある程度頭の中に入れとかないとマジで積むんでマジで積むんでやっとかないといけないんだよな。今音の検索の長さに来てた。あれ、あーそういうこと、この教室の中でってこと。窓だから多分こっち側だよね。ん、早いですねマリカの悲鳴だった。そう、マリカね、ちょっとごめんね、名前が飛んでたそれは些細な出来事だと高をくくっていた僕を一瞬にして最悪の事件だと理解する。表情変わりすぎじゃね、お前が死体じゃないかって突っ込みたくなるぐらいなんか顔がやばいことになってるけど、マリカじゃん。表情すごいね、なんか緊張感が伝わってくる。こんなに差分あったっけ、というか顔ぐらいあったっけ。いやマリカ、彼女は死んでいる。誰の目にも一目瞭然だった。まるで内臓が獣にでも食い散らかされたようだ。吐き気を覚えるほどの血の匂いが嫌でも実感させる。まさかマリカの予感が的中してしまうなんて。先生、真っ先にパニックらないでくれ。こんなことってひどすぎるわ、あんまりよ。確かに尋常じゃない。まるで出来の悪いホラー映画でも見ているかなど。この死に方、自殺とは違う。これは殺人だ。しかも猟奇的な。窓は外側から割れている。停電の中、誰かが、何者かが彼女を殺害し放り込んだんだろう。でも何のために、何の意味が。くそ、考えがまとまらない。こういうのをパニックって言うんだろうか。二人とも早くここから逃げよう。彼女を殺した犯人はまだ近くにいる。このままじゃ危険だ。なんかマリカちゃんマジで死んでるみたいなかもしれないでも吉高、私足が震えて動けないよ。どうして、一体どうして。ああ主よ、落ち着いて大丈夫。さあここから離れよう。電話は繋がらない。学校からの脱出手段もない。そんな中殺人犯はすぐ近くにいる。ダメだ、早く二人を安全な場所に。よかった、人としての心は残ってたね、さすがの主人公も。よかった、何でも備えておくものね。教室に非常用ライトがあって助かったわ。怖い、怖いよ、まさかあんなことが起きるなんて。マリカも先生も涙を浮かべ震えている。無理もない、あんなむごたらしく殺されて人を見たんだ、誰だって怯える。だからこそ僕はしっかりしないとダメなんだ。ここで、そうだよね、ここで二人を置いて多分一人行動になるんだよね。で多分流れは合ってると思う。今僕は冷静だ、まあ、多分パニックってる人間がいると逆に冷静になる理論だよね。この場合さ、もう自分以外の人間全員がパニックってるから、多分主人公が冷静にならざるを得ないんだろうね。ねえ吉高、どうして私たちの教室に移ったの。ここの教室のドアはちょっととした裏技を使うと内側から鍵をかけることができるんだよ。へえ。だから殺人者の襲撃の恐れも絶対じゃないがまずない。それにここは2階で浸水の心配はないからね。下駄箱や玄関も近いっていうのも重要だ。2人とも聞いて、朝になれば必ず助けが来ます。それまでの間ここから絶対動かないでください。2人はゆっくりと頷き冷たい壁に身を寄せる。雨は先ほどよりも強くなっている。それに混じり強い濁流の音も聞こえる。一時は無理してても外に逃げることを考えたが、それをすれば今よりも同じかそれ以上の危険が伴う。それにしても殺人犯の目的は何だ。僕らを殺すつもりならあの一瞬の暗闇に乗じて襲えばいい。あんな見せしめのような方法を使う理由、スタイコキラー。分かってる、犯人は僕らを殺すだろう。ゆっくりと楽しみながら確実に。先生、他にも校内に残っている生徒はいませんか。ごめんなさい、わからないが。でもあなたたちが残っていたようにまだいるかもしれない。わかりました、じゃあ僕が探しに行きます。気は確か、わざわざ自分から死にに行くつもり。吉田君もさっき言ってたじゃない、こっから動かない方がいいって。もし生徒が残っていたらターゲットになってしまう。犯人の目的は殺人そのものなんだ。これ以上あんな犠牲者を出すことはできない。偽善的よ、今はどう考えても私たちの命を守ることが最優先でしょう。至極真っ当ですね
俺だったら絶対いかんわ。大丈夫だって、こう見えても逃げ足は早いんだ。ただしスタミナはないと。これせめてな、無限スタミナであってほしかったよな。お前今すぐ競争薬グレード飲んでこい。警察の感謝状ももらえるし、周囲の評価もぐっと上がる。お前さ、少しは隠せよ。偽善で結構、これは僕のためなんだからな。待って、ユータは無事なのかな。誰、あの子いつも帰りになると私たちの後ろを歩いてくるでしょ。吉高の言う通り、まだ学校に残っていたら大変よ。ユータとはマリカと同じ、僕のかけがえのない幼馴染だ。確かにあいつの家も川の向こう側が、この学校に残っている可能性は高い。ユータのクラスは1の C だったな。よし、僕が探しに行ってくる。まあね。てか先生がやばい。先生の産地が。その意思は不思議だ。なぜ僕は冷静なんだ。いや、冷静じゃない。むしろ現状を楽しんでいるかな。好奇心からなのか、スリルを味わいたいからなのか。は、どちらにしてもバカだな。そしてテープをさせてください。ちょっとさ、多分最初の選択肢で分岐するのかな。ちょっと戻ってみていいですか。とりあえずここまでは戻ってくるんで、一旦ちょっとカット入れます。はい、ちょっとここまで戻ってきました。先ほどは、まあ、選択肢で職員室に直行したと思うんですけど、下の選択肢選んだら、まあ、案の定ね、マリカが先に職員室に行って、まあ、吉高の方が残されてっていう感じなんで、この隙にちょっと校内をブラブラとして、ある程度学校のね、まあ、全貌を頭に入れておこうかなと思います。メモしよっか。これちょっと今回さ、マジでさ、クリア目指したいから、ちょっとね、のんびりプレイでも、ちょっと今回あんま進まないと思うけど、パート1にして、ちょっとそこら辺と皆さんのご理解をいただきながら、はい、ちょっとやっていこうかなと思います。で、ここが何階だ、まず1階からマッピングしていこうか。はい、ちょっと皆さんもやりながら、この動画見ながら、なんとなくマップを頭に叩き込んでください。はい、必要なことなんで、絶対に必要なことなんで。東棟だと、ちょっと待って、東棟1階、あー、そうでしたね、西だか東だか分かれてたね。東、はい、東棟1階、まあ、東ね、東、ちょっと大きめの紙用意したんで、これで東と西に分けて、まあ、1階をマッピングしていこうか。はい、1階が、ここは美術室、多分一番左端かな、一番左端が美術室、美術室で、ここに階段がある。はいはいはい。で、まあ、バーっと行って、ここが、あ、やべ。ちょっと待って。やめてくれ。ここが職員室かよ。で、隣が放送室ですね。職員室の隣が放送室。放送。ほいほいほい。うちの学校2階にあったけどね。まあ、この辺は、事務室。事務。ま、さすがに学校によりけりだけど。でも職員室が1階にあるのも珍しい気がする。個人的には。学校の正面玄関。はいはいはい。で、ここが正面玄関。まあ、おそらく、脱出はできないと。ここに来るのはおそらくもう本当に最後の最後だと思う。で、保健室。隣が保健室。ちっちゃいね。保健室がありの、階段がありの、ここまた階段ね。で、トイレ。で、なんかこれは、道が続いてるわけじゃないな。ここ行き止まりで、
ここが下駄箱か。ここ下駄箱ね。オッケーオッケーオッケー。ここトイレがあって、よっしゃ、こうして、こうか。こうして、こうで、下駄箱。もうちょい上に書いとけばよかった。こういう時にね、なんか絵心のなさというか、なんかセンスのなさが垣間見えるよね。これはね、なんか、絵下手な人あるあるな感じではあると思うけど。で、これが東で、なるほど。これ1階の東で、これが1階の西になるわけだ。こっちが西。ほいほいほい。で、ここに登ると、こうで、こうで、ここに階段。で、こう廊下が続いてって、よいしょ。こんだけなんか事細やかに説明しながら回ってますけど、もしかしたら倍速か、理科室、倍速かカットががっつり入ってる可能性もなきにしもあらず。ここに理科室がある。はいはいはい。まあ、ちなみにここから出ることはできない。隣。ドアに鍵がかかってる。何すんのここ何す教えてくんないの謎なんだが。ここ謎だな。ここ謎の部屋がある。ここはてな。鍵がかかってる。これも覚えておこう。あ、ここもない。ここも謎。ここも謎だ。ちょっと謎なところが増えてきたな。あ、なるほど。で、このまま階段が。ここ階段があって、トイレがあって、よいしょ。そんで、ここが図書室か。図書室。図書室。なるほど。これで多分1階はできた。よし。みんな、これでようやく1階だ。で、西とビルは、さらに下が存在すると。さらに下が存在すると。はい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 。地下1階、ここは何があるの礼拝堂。礼拝堂あ、こっち側はない。こっち側がなくて、礼拝堂か。なるほどね。礼拝堂。絶対なんかあるよな。なんかミッション系の学校だって言ってたから。地下に作るかこれだって地下に作るかまあいいや、はい。西棟の2階から作っていきましょうか。一番端っこ。はい。西棟のここが今1階だったので。よいしょ。はい、次。西の、これが2階。上がってきたところすぐに、なんかどうする？ここなんだ。ここ特になんもない。L 字型になってて、階段。よし。じゃあこのまま横一列揃えていこうか。ここ。2の A。2の A。2の A。ほいほい。2の A が。あいな。あるよ。2の B。まあそうなるよね。2の B。ドアに鍵かかってる。現状ドアに鍵かかってる。2の C。よし。2の C があって、階段があり、で、トイレが。結構シンプルな作りになってるが、こっち側はいけない。なるほど。よし。これあれなんだね。今気づいたけどさ、1階の構造はさ、右側に行って、そこからこうぐるっと回って美術室に到達するっていう感じだけど、2階の場合は左回りなんだね。こっち側から、この何、連絡通路、東と西を結ぶ連絡通路があるんだね。これちょっとなんか覚えとかないと。なんかわかんないけど。なんかバランス取るためなんか知らんけど。これ覚えとかないとわかんねえ。で、こう行って、ここにも教室がある。これが、音楽室。音楽室。おーよし。音楽室ね。絶対何かしら来ることにはなるだろうと。容易に想像ができますね。で、階段。が、アリーの階段の隣が、僕のクラス。つまり何組なんだつまり何組なんだお前のクラスが1の A。1の A。お前1年なんだ。1の A、兼セーブポイント。これ、セーブポイントめっちゃ書いていこう。1の A、かっこセーブ。よし。で、まあ1の B。ここも容易に想像ができた。1の C には入れる。1の C。で、階段トイレトイレ。階段トイレトイレ。なるへそ？端っこに教室もない。ここで行くがまいて。ほいほいほい。了解。よりょりょりょ了解。これで2階も完成した。次。3階。じゃあこれ何階まであるの？あー、なるほど。教室があるのは3階までか。よしよしよし。もうちょっと終わるぞ。もうちょっと終わるぞ。もうしばしお付き合いください。多分この辺は、倍速ではないけど、ちょっと早送りにしてるのかな。わかんない。俺の編集技術が問われるところではあるけど。はい。で、ところ変わって、今度、3階ですね。3階。よいしょ。ごめんなさいね。目を取りながらなんで、だいぶぐたついてるように見えますが、後々必要なことなんで、もうしばしお付き合いを。ここ登ってきました。階段トイレが存在します。で、こっちってやりたいね。東までね。東と屋上なんで。東、こっちか。行き止まりで。トイレ。階段。で、ここが屋上。
今度行きましょうか。三の市、三の市。三の市があって、三の市があって、三の B。三の B。三の A。で、階段か。階段があって、三階の一番、あ、ここなんもないんだ。ここなんもない。ここで行き止まりか。あー、なるほど。結構シンプルな構造になってる。で、連絡通路もないんだね、3階は。1階と2階で行き来する感じか、東と西は。東とこっちも屋上に通じる。はい、OK。で、2階から連絡通路戻って、西棟に移動した後、3階を調べて、終わりかな。ん？西がこれで終わり？あ、そうなんだ。西棟は、もうこれで屋上なんだ。あー、なるほど。了解。なるほどね。西とはワンフロー分少なくなってる。なんかこうやって考えるとあれだね。割と複雑な、マジで複雑な構造してるな。ってなると、まあ、調べればでもないけど、一応こっち側も、あれかな、屋上に通じてる感じかな。屋上ですね。はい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 。まあ、ここも階段登って屋上と。こんなもんかな？はい。というわけで、まあ、なんとなく分かったと思うんですけど、めちゃくちゃ広いんですよ。はい。特にね、まあ、特に苦労したのはね、多分ね、東1階とかの、その、なんか特別科目室っていうんだっけ？なんかこの、さ、美術室とかさ、音楽室とかなんかそういうところ？それらのね、場所をね、覚えるのにすごくね、苦労した記憶が、はい、ありますね。ただまあ今回はね、前回と違って違うことは、こうやってちゃんと下調べをしてね、マッピングしたっていうこと。これだけはまあ揺るがない、絶対的に有利な、ね、ものになるんじゃないかなと思いつつ、はい、じゃあ戻りましょうか。ね、主人公がワックワクなんで、ワックワクのドッキドキなんでこいつやばいよな。絶対なんか最高の素質あるよね。この状況を楽しめるってやばいよな。ワークワクスッツォ、ワークワクスッツォで思い出したけど、実際なんか悟空がオラワクワクスッツォって言ったのって意外と少ないらしいよね、回数。なんだお前。闇雲に動いては不幸を招く。向かうのなら出口が良いでしょう。出口が良いでしょう。それで耳を澄ませなさい。ヒントくれてんのかな。出口。この場合何？昇降口に向かえってこと？一応ね、どれだっけ？よいしょ。こうやって自分で書いたはいいけど見づらいね。見づらいね。すごく見づらいですね。とりあえず正面玄関行ってみるか。正面玄関か下駄箱だと思う。この場合の出口は。残された時間は多くない。まあこうやって遠回しにね。遠回しにっていうか、まあ結構ダイレクトだけど。まあ時間制限がありますよ、このゲームっていうのも教えてくれてると。儀式はすでに始まっているのです。なんだ今の。幻覚、夢、いや、僕は見た。見間違いではない。人であった、人でなかった。オカルトの類だろうか。僕はそんなこと信じない。きっと誰かが仕組んだトリックだろう。犯人、そうだ、犯人の仕業だ。こんな姑息な真似までして僕らを追い詰めたつもりか。ふざけてる、ふざけてるって言うけど、お前ワクワクしてたじゃねえか、ついさっきまで。ワクワクすっぞって言ってたじゃん。まだ僕はまだワクワクすっぞって言ってるだけいいよね。もう、あれだもんな、もものシャミ子が悪いよと、ちのちゃんのうるさいですねに限って一回も言ってないからね。よし。言われたことに従うのは尺だけど、逆にこちらが尻尾をつかむチャンスだ。すごいやな、お前のその度胸は。これは、死体？いやいやいや、別にそんな驚くことじゃないだろ。あー、なんか今喋ってたのこれかと思ってたけど、これはまた別なのね。死んでたっていうだけね。すさんだ。まるで地獄だ。生産か。あれどっちだっけ？あえぐなよ。そんなバカな。死体が立ち上がる。こんなことがあり得るのか。これは悪夢だ。僕は悪い夢を見てるに違いない。じゃあ、一イベント終わったんで、セーブします。
ファイル3から。さあここからもうカウントダウンは始まります。行きましょう。ちょっと走りすぎちゃったため、まずはここから階段があって、階段があった。今お前がいたのってどこだ。今出てきたのが、ここどこだ。ちょ待って、お前がいたのって、そっか、1の A だ、1の A。 今2階の東棟にいるんだ。2階の東棟にいる、東棟にいるから正面玄関がこのまま下がっていいんだ。これ1個下に下がります。なんかいたね。今しれっとひるんですよね。もう普通にあれなんで走ってくんだよ。これみんなわかる？当たり前のようにあいつ走ってくんだよ。で、ここ正面銀貨。出入り口へ。っていうことはやっぱ下駄箱か。よしよしよし。姿見えなくなったら歩いて大丈夫。じゃあ、あんま走りすぎるとね、スタミナ回復も大変なんで。なんか音が鳴ってる。なんか持ってたっけ？アイテムが。違う。音を澄ませろ。耳を澄ませろ。ちょ、待って。お前じゃないの。逃げなければ殺される。1994年7月21日、いじめを苦に自殺か。今年6月に両親を殺害された少年が自殺を図ったことが分かった。幸い一命は取り留めたが、精神状態は安定せず。過去の新聞の切り抜きが僕の記事に重なるように貼られてる。一体誰かこんなこと。なるほど。あ、ちなみにストーリーに関しては、全然覚えてないですね。もうクリアに必死でね、この辺のこと頭に入ってないね、全く。え、どこだ？あった、これだ。絶対これだ。なんかゾンビみたいに追いかけましてくるの不気味だね。誰かの落とし物だろう。開けるおー。ユミちゃん、西棟のトイレにいるからすぐに来て。はい、西棟のトイレ確認します。西棟にトイレはありますね。で、この場合何階のっていうフロアの指定がないので、このまま1階のトイレでいいんですかね。ってなると、このまま下から回って左側に行くとトイレがあるんで、ちょっとそこを目指しましょうか。西棟のトイレ。行きましょう。走る、俺たち。なんなの、あの、なんか、でっけえ、なんか、鉄砕画みたいなの持ってるやつ、なんなの、マジで。俺はね、このゲームクリアしてないから奴らの正体が全くわからないんですよ。ただ一つ言えることは、間違いなくやべえってこと。ただ一つやべえとしか言いようがないということ。あ、いる！いた。かわいいショートカットの、残念ながらユミちゃんではないですけど。ごめんね、落胆させちゃって。でもよかった。まだ無事な人いたんだ。私一人じゃなかったんだ。そしてこのドヤ顔スマイル。生存者がいてくれたことに僕も安堵している。この子、背丈かして僕と同じ学年だろうか。あ、でもリボンの色が2年のものだ。一つ上だったのか。これは失敬。ギャルゲーにありがちな、年下に、一瞬年下に見えるけども、実は年上の先輩っていう。あるあるですね。一体何があったのか聞かせてもらえませんか。まあ、でも喋る前にちゃんと気づくの偉いと思う。そういうところ。こんな暗いのに。私にもわからない。帰ろうと思って教室を出たら、急に気持ちの悪い男に襲われて。それで、そう、みんな殺された。そいつに殺されたの。ひどかった。真っ赤な血だまりができて、私の足元まで流れてきた。だから私逃げてここに駆け込んだ。どうしても助かりたくて必死だったの。あんな風に殺されるのは絶対嫌。今も震えが止まらない。何が起きたのか聞きたいのは私。何が起きてるの？どうしてみんな殺されなくちゃならなかったの？気持ちの悪い男。間違いなく僕が見たものと同じ類だろう。みんなを殺した。見境のない虐殺。完全に狂ってる。最初から目的などなかったかのよ。ごめん。それは僕にもわかりません。ただ一つ言えることは、この学校はすでに普通じゃないってことです。先輩が生き残っていたことは幸いでした。きっとここは安全なんだと思う。朝になれば必ず助けが来ると思いますので。
それまでどうかこのまま隠れていてください。いやいやいや、送ってってやればいいじゃん。1の A にさ、ね、ちょっと俺もちょうどさ、セーブしたい頃合いだからさ、なあ、西棟2階から行ってすぐ上に上がって左から回り込んでこのまま1の A 行けますね。ホラーゲームにおいて女子トイレは安全圏とは言えないですよ。俺は必ず探索する場所ではあるけど。でもユミちゃんが無事かどうかのどうしても知りたいの。あの子だってきっと私を心配してる。だからあなたにお願い、ユミちゃんに私が無事だってことを伝えてほしいの。え、俺の無事は二の次なんすか先輩。むちゃくちゃ言ってるの分かってる。あ、そうなんだ。外がどんなに恐ろしいことになっているのかも。でもあの子は今頃一人で怖くて泣いてる。大切な友達なの、親友なの。でも私なんかじゃ。わかりました、僕がそのユミさんを探してきます。クラスはどこですか？思い当たる場所がわかればいいんだけど。ありがとう、本当にありがとう。私は2年の平沢双葉。もしユミちゃんがいるとしたらきっと教室に鍵をかけて隠れてる。やばい、みんな秘宝。あの教室の場所はメモしたけど、どこに鍵がかかってるかというのはメモしていない。総当たりが始まります。こういうところで時間食うんだよね。何ですか2の C の鍵。あー、これは何、2の C に行けってこと？そんな単純な話でもないと思うけど。あざーす。2の C はまあ2階の西、どっちにしろちょっとセーブしに1の家戻りたいんで2階には上がりたいところ。どうか気をつけて、どうか死なないで、死亡フラグ立てないでください先輩。そしてその言葉そっくりそのままあなたに返します。どうか死なないで。死ぬんだっけな、覚えてないな。まあとにかくなんか人が当然のように死んでいくゲームなんで、あんま期待はしないでください。こうね、顔ぐらついてちょっと思い入れができてしまうのはちょ悲しいところではあるんだけども、極力ね。あ、ちなみにこの人たちもなんかフラグによってはなんか死ぬような気がした。あんま詳しいこと覚えてないけどね。さあ、こっから本当に長い長い旅路が始まります。どうかトゥルエンドに行けることを皆さん祈っていてください。パート2に続く。